オルト F4。オルト F4。さあ、レールへ走。F って書いてある。いや、これさ、ちょっとやる前に一回調べてみたんだよね。どんな曲かと思って。よいしょ。なんで、この曲はそれで知ってる。それで知ってるけど、よいしょ。こうか。OK。いけた。次、こう。よいしょ。よいしょ、よいしょ。ちょっと待って、手強いぞ。よいしょ、いけた。ほい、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 いけた。次ここ、次ここ、次がここ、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 いけた、オッケー。なにこれ、なにこれ、なにこれ。よい、ちょっと待って、むずっ。いけた。オッケー、いけた、いけた。よいしょ、そい。あれ結構難しくない？よいしょ。左を落としてすぐジャンプ。あ、ダメだ。こうしてからのこう。いけた、オッケー。これ結構難しいね。難しい。そい、いけない。いけないんだが難しくないか？よいしょ、よいしょ。あ、ちょっと。よいしょ。まあ、ちょっと待って、ここめっちゃ難しいんだけど。なんでこんな難しくしてあるんだ。なんでってくらい難しいんだが。よいしょ、いけた。そい、そい、どん。これは、これ届くの？届いた、いけた、いけた。こうして、こう、モグラちゃんをかわして、なんかバトルコースでもできそうだよね。なんかよいしょ、いけた。次はだからこうしてこういうことかな。うわ、むずっ。いや、ちょっと待って、何これ、めっちゃ難しくない？こうか、いけた、オッケー。次もこうしてからこう。いやー、むずっ。難しい。いけた、いけた、いけた。これで10ポイント取って、捕まらないように、捕まってもいいからこうやっていくのか。 OK。 そしてこれは相撲して、どんどん相撲して、どんどん相撲していく。相撲して、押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 して、こっちに行く。いけた。これは、これはこいつに乗って、もう一回来たい、もう一回来てくれ。よいしょ。これなんかバトルでも盛り上がりそうな気がするよね。バトル用になってるのかな、それがはちょっとわかんないけど。よいしょ。さあ、これでいけた。いけた。演奏もちょうど終わった。終わってはないけど。おっと、最後は演奏付き。演奏聞きながら、いや、これどういうゲームなんだろうね。とりあえず動画だけさっと見たらさ、スピードランっていうやつでひたすらゴールを目指してたんだよね。なんかマリオのスピードランと同じような感じで。実際それがメインかどうかもまだわからないし、ちょっと今度調べてみようかな。オルト F4、 もし知っておられる方がおられましたら、コメントで教えてやってください。コリアって書いてある。コリアメメってなんだ。よいしょ。さあ、そしてこれで、おっと、バルーンを取ってゴール。はい、これでクリアと。マザー2、エイトメロディーズ、アクション&ミュージック。はい、まずね、ここロゴになってるのオシャレだよね、マザー2の。地球をさ、浮世で示してるのすごいオシャレ。さあ、そして、レール演奏なんだよね。いや、マザー2はね、マザー2はめちゃくちゃ良かった。おすすめだからね、ほんといろんな人に遊んでほしいですね。そしてここネスが書いてある。ドット絵でネスが書いてある。OK。コイン、赤コインゲットして。
いやー、これさあれなんだよね、ちょっとずつこのメロディーを集めていって、8つのメロディーが揃ったら、このメロディーが完成するんだよね。よいしょ。よいしょ。これパーティーメンバーだよね。いやー、ドット絵綺麗。あ、プーさんもいる。プーさんとポーラと、よいしょ。OK。あれ、あと一人思い出せない。名前変えてたからな。名前自分で独自の名前に変えてたんですよね。こいつなんだっけな。よいしょ。これね、確かなんか独自の名前でね、博士じゃないわ。なんだっけな。ドクターかなんかにしてたんですよね。なあ、名前変えてなかったら、本当に名前が分かったのに。いや、でもマザー2は本当にね、いや、本当に面白い。よいしょ。あ、あそこにチャップがある。あれ取りたいな。あれ取れる。え、これ届くかな。届く。そい、いけた。オッケー、チャップ。いや、この曲もすごくいいし、8メロディーズっていう曲もすごくいいしね。これが流れた時、なんか過去の、赤ちゃんだった時の回想かなんかが確か入るんですよね。あれも感動するしね。いやー、いいなー。じゃ、これで鍵をゲット。さあ、これで、最後まで聞いて、さあ入る。いやー、すごくいい演奏。おっと、これは土星さんかな？土星さん？よいしょ。よいしょ。50コインゲット。ちなみに下も探索すると、あ、なんかある。よいしょ。1アップゲット。で、マザー2はね、やった、帰る。面白いシステムがいろいろあって、自分の好物とかを決めれるんですよ。自分の好物を決められて、で、あとは犬の名前だとか、パーティーメンバーの名前だとか、必殺技の名前とかもね、全部決めれるんですよね。それがすごい当時斬新だった。ちなみに僕は、好きなものは確か電球にして、好きな食べ物は電球にして、必殺技の名前は、かっこいいもの、かっこいいと思うものはっていう質問があって、そのかっこいいものになるんですよね、名前が。OK、クリア。だから、PK、例えば、サンダーって、サンダーがかっこいい、雷がかっこいいって書いたら、PK 雷を覚えるし、PK トルネード、かっこいいものトルネードって答えたら、PK トルネードを覚えるし、それで当時僕は、PK 自分を覚えましたね。かなり後悔しました。はい。皆さんもよければ、遊んでみてください。音色が綺麗な、素敵なコースです。はい。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。